おはようございます。昨日、9月26日の米国株式市場は、主要3指数が揃って反発し、まずは3日続いた下落に終止符を打ちました。FRB が重視するインフレ指標が市場予想の範囲内だったことで、利下げ期待が維持されたことが相場を支えました。一方で、トランプ大統領が医薬品や大型トラックなどに対する新たな関税を発表したことで、関連セクターでは勝ち組と負け組が鮮明に分かれました。個別では、ビデオゲーム大手のエレクトロニックアーツが巨額の買収観測で急騰するなど、M&A の動きも活発でした。ただ、週間ベースでは主要指数はいずれも下落しており、依然として上値の重い展開が続いています。さて最初に、主要株価指数の動きについて見ていきます。ダウ平均は、前日比プラス 0.65% で、終値は 46,247。S&P500 は、プラス 0.59% で、終値は 6,644 でした。ナスダック総合指数は、プラス 0.44% で、終値は 22,484。ソックス指数は、プラス 0.32% で、終値は 6,305 でした。また、ラッセル2000は、プラス 0.83% で、終値は2431と、これら指数の中では一番上昇率が高かったです。なお、バリュー、グロースで見ると、ラッセル1000のバリュー指数はマイナス 0.18%、グロース指数はマイナス 0.47% と、それぞれ下落しており、主要指数が上昇する中で大型株の一部では利益確定の動きがあったことが伺えます。次に米国債券の利回りですが、2年ものの国債利回りは 3.643% へと低下。一方で、10年ものの国債利回りは 4.184% へと上昇しました。短期金利の低下は FRB による利下げ期待を反映している一方で、長期金利の上昇は同時に発表された力強い経済指標が示すように、米国経済の底堅さを背景にしたものです。市場が短期的な金融政策と長期的な経済見通しに対して異なる見方をしていることが、この長短金利の逆方向の動きに現れています。次に為替について見ていきます。ドル円は前日比マイナス 0.23% で、終値は149円50銭でした。FRB の利下げ観測を背景に、ドル指数が下落したことが影響しました。モルガン・スタンレーからは、市場は米国の雇用統計や政府機関閉鎖のリスク、日本の政治イベントなどを前に、ドルが円に対して下落するリスクを過小評価しているとの指摘も出ています。金価格はプラス 0.72% 上昇し、終値は 3798.32 ドル。WTI 原油価格はプラス 0.51% 上昇し、終値は 65.31 ドルでした。ビットコイン価格は10万9000ドルを超えてレンジで推移しています。次に、マーケットのセンチメントですが、ビックス指数は前日比マイナス 8.48% と大幅に低下し、15.32 でした。これは、市場参加者の間で短期的な相場変動リスクへの警戒感が大きく後退したことを示しています。また、フィアー&グリードインデックスは前日の52からほぼ変わらずの53となり、中立、ニュートラルの状態を維持しており、おおむねセンチメントが落ち着いてきていることを示しています。なお、このところの市場全体のテーマとして、ヘッジファンドなどが空売りしている銘柄の買い戻しを巻き込む、ショートスクイーズのような投機的な動きも相場を押し上げる一因となっていました。しかしながら、今週に入っては、AI 関連の収益性への疑問が浮上するなどを契機に、こうした投機的な銘柄のラリーにも一服感が見られており、よりファンダメンタルズに基づいた相場展開へと移行していく可能性が指摘されています。それでは、経済指標の発表内容やマーケットの反応を見ていきます。昨日は FRB の金融政策を占う上で重要な経済指標が多数発表されました。まず、FRB がインフレの基調判断で最も重視する8月のコア PCE 物価指数ですが、前月比ではプラス 0.2% と市場予想及び前回値と完全に一致しました。また、
前年同月比でもプラス 2.9% と、こちらも予想と前回値に寸分違わぬ結果となりました。この安定した数値はインフレ鈍化の傾向を示す一方で、アナリストの間では住居費を除くサービス価格、いわゆるスーパーコアの高止まりが依然として懸念材料として指摘されており、FRB がインフレとの戦いで勝利を宣言するには、この指標の明確な鈍化が必要とされています。次に、食品とエネルギーを含む総合 PCE 物価指数は、前月比でプラス 0.3%、前年比ではプラス 2.7% となり、いずれも市場予想通りでしたが、前月の伸びからは加速しました。これは主にエネルギー価格の上昇が要因であり、FRB がなぜコア指数を重視するのかを明確に示していますが、同時に一般消費者が直面する生活コストの上昇という現実も浮き彫りにしています。続いて、米国経済の根幹をなす個人消費関連のデータです。8月の個人所得は前月比プラス 0.4% と、市場予想の 0.3% を上回る力強い伸びを示しました。また、個人支出はさらに力強く、前月比プラス 0.6% と、こちらも市場予想の 0.5% を大きく上回りました。インフレの影響を調整した実質個人消費も、前月比プラス 0.4% と堅調な伸びを維持しており、消費の拡大が単なる物価上昇によるものではないことを示しています。この旺盛な消費動向を受け、アトランタ連邦準備銀行がリアルタイムで算出する第3四半期の実質 GDP 成長率予測、GDP Now は年率 3.9% へと大幅に上方修正されています。この強い成長率は、米国経済が FRB の利上げにもかかわらず力強い勢いを維持していることを示し、市場における金利はより高く、より長くというシナリオを裏付けることとなりました。しかし一方で、この経済の力強さとは裏腹に、消費者のマインドは冷え込んでいます。9月のミシガン大学消費者信頼感指数は 55.1 と市場予想を下回り、5月以来の低水準となりました。力強い消費支出とセンチメントの悪化というこの矛盾は、現在の米国経済が抱える複雑さを象徴しています。なお、1年先の期待インフレ率が 4.7% と予想の 4.8% からわずかに低下し、安心材料と見られましたが、FRB が物価安定のアンカーとして重視する5年から10年先の長期期待インフレ率が、前回の 3.5% から 3.7% へと上昇し、この結果は、景気が停滞する中で物価だけが上昇するスタグフレーションへの懸念をわずかに再燃させ、為替市場ではドルが売られる反応が出ました。続いて、政府の動きです。トランプ大統領は、複数の新たな関税措置を木曜日の夜に発表しました。これには、米国に製造工場を建設していない企業を対象としたブランド医薬品への 100% の関税、大型トラックへの 25% の関税、そしてキッチンキャビネットや家具への 30% から 50% の関税が含まれ、いずれも10月1日から発行する予定です。なお、この発表は市場全体を揺るがすには至りませんでしたが、対象となるセクターの株価に大きな影響を与え、トラックメーカーのパッカーの株価がプラス 5.2% と急騰しています。では、その他、注目されたニュースについて見ていきます。まず昨日は、ビデオゲーム大手のエレクトロニックアーツの株価が、プラス 14.87% と急騰しました。これは、ウォールストリートジャーナルが、同社がプライベートエクイティのシルバーレイクとサウジアラビアの政府系ファンドを含む投資家グループによって、約500億ドル規模で非公開化される取引に近づいていると報じたことが材料視されたのが原因です。このニュースを受け、同業のテイクツーインタラクティブソフトウェアの株価も釣れ高となりました。また、航空宇宙大手のボーイングは、米連邦航空局が 737MAX の生産に対する制限を緩和し、ボーイング自身が最終的な安全点検を再び実施できるようになると報じられたことを受けて、株価がプラス 3.61% と上昇しました。これは、同社の安全体制への信頼が回復しつつある兆候と受け止められています。さらに、
同社はターキッシュエアラインズとノルウェジアンエアシャトルから大型受注を獲得したことも好材料となりました。暗号資産の分野では、ソフトバンクグループとアークインベストメントマネジメントが、世界最大のステーブルコイン発行元であるテザーホールディングスによる大型の資金調達ラウンドへの参加を協議していると報じられています。この資金調達では、テザーの企業価値が最大5000億ドルと評価される可能性があり、実現すれば世界有数の非上場企業となる可能性があります。また、動画投稿アプリ、TikTok をめぐっては、トランプ大統領が米国事業の分離を承認する大統領令に署名しましたが、その評価額が市場の予想を大幅に下回る140億ドルとされたことが、驚きをもって受け止められました。では、その他、市場で注目された企業の株価の動向について見ていきます。まず、一昨日に決算発表を行った企業のその後の株価の動きを見てみます。コストコは、決算で売上高、1株当たりの利益ともに市場予想を上回ったにもかかわらず、米国内の既存店売上高の伸びが市場予想をわずかに下回ったことが嫌気され、株価はマイナス 2.9% 下落しました。CFO のゲイリー・ミルチップ氏は電話会見で、生活必需品やお買い得品は依然として好調であるものの、顧客は裁量的な支出、つまり贅沢品に対してはより慎重になっていると指摘しており、消費者の選別志向が強まっていることが伺えます。また、中古車販売大手のカーマックスは、前日の決算で販売と利益の急減が明らかになったことを受け、週を通じて株価が 23% 下落するという厳しい展開になりました。一方、アクセンチュアや電子機器受託製造の J ビルサーキットは、高決算が評価され、それぞれプラス 2.76%、プラス 2.68% と上昇しました。同様に、IT ディストリビューターの TD シネックスは、第3四半期決算と第4四半期の見通しがともに市場予想を大幅に上回ったことが好感され、株価がプラス 3.01% 上昇。セキュリティソフトウェアのブラックベリーも、市場予想を上回る決算を発表し、株価はプラス 6.67% と大きく上昇しました。次に、昨日の株価動向ですが、昨日の市場は明暗が分かれました。まず目につくのは、オラクルとコストコの 3% 近い下げです。一方で、市場の大部分は堅調でした。特に、ひときわ明るい緑色で 4% を超える上昇を見せたテスラは、一度大きく下げながらも、力強い値動きの戻しを見せています。また、金利上昇が追い風となる金融セクターも、JP モルガンチェースなどが買われており、守りのセクターと見られがちな交易セクターも、AI データセンターの電力需要という新たな成長期待から堅調でした。このように、金利をめぐる思惑もあり、ハイテク株から景気敏感株や金融株、そして新たなテーマ性を持つディフェンシブ株へと資金が動く一日でした。次に、主要銘柄の株価動向について見ていきます。まずテスラは、プラス 4.02% と大幅に上昇しました。昨日は、著名なアナリスト、ウェドブッシュ証券のダン・アイブス氏が目標株価を600ドルへと大幅に引き上げ、早ければ2026年にも時価総額2兆ドルに達する可能性があるとの強気な見通しを示しています。続いてマイクロソフトは、モルガン・スタンレーが同社をソフトウェアセクターのトップピックに選定したことなどを材料に、プラス 0.87% と堅調でした。なお、マイクロソフトは、自社のソフトウェアがイスラエル軍によって民間人の大規模な監視に利用されたとの報道を受けて、イスラエル国防省との特定の契約を停止したと発表しました。また、アマゾンはプラス 0.75% と上昇しましたが、週間ベースで見るとアマゾンは 4% 以上の下落となっています。そして、NVIDIA はプラス 0.28%、Google はプラス 0.25% と、それぞれ小幅ながら上昇を確保しました。一方で、Apple はマイナス 0.58%、メタプラットフォームズはマイナス 0.69% と、それぞれ下落しました。メタについては、英国で Facebook と Instagram の広告なし有料版を導入すると発表しており、プライバシー規制への対応と新たな収益源の模索が注目されます。その他、
ブロードコムはマイナス 0.54%、パランティアはマイナス 0.87% と、それぞれ下落して取引を終えました。AI 分野全体では、テック企業がデータセンターなどに歴史的な規模の投資を行っている一方で、その投資がいつ、どのように収益に結びつくのかという課題も指摘されています。次に、個別の材料で大きく動いたその他の銘柄を見ていきます。まず M&A 関連では、ビデオゲーム大手のエレクトロニックアーツが約500億ドル規模の買収提案を受けたと報じられ、株価はプラス 14.87% と暴騰しました。このニュースは業界再編への期待を高め、同業のテイク2インタラクティブソフトウェアの株価もプラス 4.49% 押し上げました。続いて、半導体セクターでは、トランプ政権が半導体の国内生産を促す、1対1のチップルールと呼ばれる新たな政策を検討しているとの報道を受け、米国内に大規模な製造拠点を持つインテルがプラス 4.44%、グローバルファウンドリーズがプラス 8.4% と、それぞれ大幅に上昇しました。一方で、決算やアナリスト評価で大きく売買される銘柄もありました。新型原子炉開発のオクロは、シーポートグローバル証券のアナリストが、株価が過去1年で15倍以上に急騰したことを指摘し、投資判断を中立に引き下げたことがきっかけで、マイナス 7.25% と大幅に下落しました。このほか、暗号資産採掘のライオットプラットフォームズがプラス 5.68% 上昇した一方、中国の EV メーカーであるリーオートは、新型 SUV の発表という好材料があったにもかかわらず、ニュースで売る動きからマイナス 5.58% となりました。それでは、セクター別のパフォーマンスを見ていきます。昨日は11セクターのうち、生活必需品セクターを除く10セクターが上昇し、市場の広がりは非常に強い一日でした。最も上昇率が高かったのは交易セクターで、プラス 1.3% でした。ディフェンシブ性が見直されたことに加え、AI データセンターからの長期的な電力需要への期待が引き続き支援材料となっています。次いで、堅調な個人消費データを背景に一般消費財セクターがプラス 1.01%、ヘルスケアセクターがプラス 0.99% と続きました。一方で、情報テクノロジーセクターはプラス 0.02% とほぼ横ばいでした。これは、長期金利の上昇がグロース株の重荷となったことや、オラクルのような一部の大型株が下落したことが影響しています。次に、過去1週間の動きを振り返ってみます。この1週間は、投資家の関心が長期的な成長期待から、足元のマクロ経済の現実にシフトする転換点となりました。エネルギーセクターがプラス 3.9%、交易セクターがプラス 2.17% と突出したパフォーマンスを見せたのがその象徴です。エネルギーセクターの上昇は原油価格の高騰を直接反映したもので、交易セクターの強さはディフェンシブ銘柄への資金投資と AI 関連の電力需要増という成長ストーリーが組み合わさった結果です。これら2つのセクターへの資金集中は、市場がスタグフレーション、つまり景気減速とインフレの共存というシナリオへの警戒を強めている可能性を示唆しています。対照的に、コミュニケーションサービスセクターはマイナス 2.54% と最もパフォーマンスが振るいませんでした。これは、長期金利の上昇を嫌気した動きであり、特にセクター内の巨大グロース株への売りが集中した結果と考えられます。こうした足元のパフォーマンスに加え、昨日ファクトセットが発表したレポートを参照して、S&P500 企業の業績に関するアナリストの中長期的な見通しを解説していきます。まず全体像ですが、2025年第3四半期の利益成長率は、プラス 7.9% と予測されており、実現すれば9四半期連続での増益となります。注目すべきは、通常、四半期中にアナリストの業績予想は引き下げられる傾向にあるのに対し、今回は異例にも上方修正されている点です。これは、アナリストと企業双方が通常より楽観的な見通しを持っていることを示唆しています。実際、第3四半期のガイダンスを発表した企業のうち、ポジティブな内容とネガティブな内容が同数となっており、
ポジティブなガイダンスの割合は過去の平均を大きく上回っています。またセクター別の見通しですが、第3四半期の利益成長を最も力強く牽引するのは、プラス 20.9% の成長が見込まれる情報テクノロジーセクターです。特に半導体と半導体製造装置が 45% 増と高い伸びを示しています。このセクターの好調さを背景に、アナリストが予測する今後12ヶ月間の株価上昇率では、ヘルスケアセクターがプラス 15.5% で最も高く、情報テクノロジーセクターも市場を牽引する存在として期待されています。一方で、エネルギーセクターは原油価格の前年比下落が影響し、マイナス 3.4% と最も大きな減益が見込まれています。生活必需品セクターもマイナス 3.2% の減益が予測されています。売上高に関しても、情報テクノロジーセクターがプラス 14.2% で最も高い成長が見込まれるなど、11セクター中、10セクターで増収が予測されており、エネルギーセクターのみが減収となる見通しです。そして、今後の見通しについては、アナリストは2025年通年で 10.8% の利益成長を予測しており、さらに2026年には 13.8% へと成長が加速するとの強気な見方を示しています。最後にバリュエーションの見通しですが、S&P500 の今後12ヶ月の予想株価収益率、いわゆる PER は 22.5 倍と、過去の平均を上回る水準で取引されています。これは市場が将来の力強い利益成長を織り込んでいることを示しており、実際にアナリストは S&P500 の今後12ヶ月間のボトムアップ目標株価を 7358.64 と算出しており、このことは一昨日の終値から 11.4% の上昇余地があることを示しています。では、来週に決算発表が予定されている主要な企業について見ていきます。来週月曜日には、クルーズ客船を運航するカーニバル。火曜日には、ナイキのほか、人的資本管理サービスのペイチェックスなどが決算を発表します。水曜日には、RPM インターナショナル、リーバイ・ストラウス、食品のコナグラフーズ、卵製品のカルメインフーズなどが決算を発表します。木曜日には、英国の小売大手テスコや、大麻関連のティルレイなどが発表を予定しています。では、市場の FRB の利下げ観測について見ていきます。次回10月の FOMC では、1回の利下げ、つまり合計 0.25% の利下げが行われる確率が約 90% と、これが市場のコンセンサスとなっています。市場は、物価の安定と雇用の最大化という2つの責務に対するリスクを天秤にかけた結果、FRB は雇用悪化を避けることを優先して、利下げを選択するだろうという見方に傾いており、年内は12月の FOMC でもう1回の利下げが行われるであろうとの見方が 65% の確率で織り込まれています。では、来週発表される主な経済指標の予定について見ていきます。来週月曜日には、8月の中古住宅販売保留と9月のダラス連銀製造業活動指数が発表されます。火曜日には、7月の S&P ケースシラー住宅価格指数に加え、9月の消費者信頼感指数や8月のジョルツ求人件数が注目されます。水曜日には、MBA 住宅ローン申請件数とその内訳である購入指数や借り換え指数、そして9月の ADP、非農業部門雇用者数や ISM 製造業景気指数が発表されます。ISM 指数の内訳である新規受注や雇用、価格指数も合わせて注目されます。木曜日には、週次の失業保険申請件数や8月の製造業新規受注などが明らかになり、そして金曜日には、最も重要な経済指標である9月の雇用統計が発表されます。非農業部門雇用者数や失業率、平均時給など、労働市場の最新の状況が明らかになり、市場の最大の注目材料となります。次に、簡単に米国株式市場以外のマーケットの動きについて見ていきます。まず欧州市場ですが、ストックス欧州600指数がプラス 0.8% 上昇したのをはじめ、フランスのCAC 40がプラス 1%、
ドイツのダックスがプラス 0.9% と、主要な株価指数は軒並み堅調に推移しました。トランプ大統領が発表した医薬品への関税措置が懸念されましたが、多くの欧州大手製薬会社は米国内に製造拠点を有していることなどから影響は限定的とみられ、ヘルスケア株は一時の下げを埋めました。一方で、変則的な動きとして、デンマークの製薬大手ノボノルディスクの株価は下落しています。また、米国の大型トラックへの関税導入を受け、ドイツのダイムラートラックの株価は下落しました。アジア市場は対照的に難聴な展開でした。韓国のコスピ指数はマイナス 2.5%、日本の日経平均株価はマイナス 0.9% と、それぞれ大きく下落しました。アジア市場では、トランプ大統領の医薬品関税への懸念がより直接的に影響し、日本の住友ファーマや中外製薬、韓国のサムスンバイオロジクスといった医薬品株が軒並み売られました。香港のハンセンバイオテック指数やインドの医薬品株指数も下落するなど、セクター全体で売りが広がりました。その他、金融市場の動きとして、欧州中央銀行の調査でユーロ圏の消費者インフレ期待が8月に上昇したことが明らかになっています。また、中国は外国人投資家による本土市場での債券レポ取引を拡大すると発表しました。これは人民元建て資産の魅力を高め、海外からの資金流入を促す狙いがあるとみられ、人民元の国際化に向けた動きとして注目されます。それでは、まとめに入りたいと思います。昨日、9月26日の米国市場は、3日続いた下落から反発しました。FRB が重視する PCE 物価指数が市場予想通りだったことで、インフレが制御不能な状態ではないとの安心感が広がり、FRB の利下げ期待が相場を支えました。しかし、週間ベースで見ると、主要3指数はいずれも下落しており、高値警戒感や景気の先行き不透明感は根強く残っています。昨日は、トランプ大統領による新たな関税発表の影響もあり、トラックメーカーのパッカーのように恩恵を受ける企業と、家具販売の RH のように打撃を受ける企業とで、株価の明暗がはっきりと分かれました。また、エレクトロニックアーツの買収観測のように、個別の材料が株価を大きく動かす展開も見られました。市場では、AI ブームの持続性への期待から株価が上昇してきた一方で、ヘッジファンドなどが空売りしている銘柄の買い戻しを巻き込む、ショートスクイーズのような投機的な動きも相場を押し上げる一因となっていました。しかし、今週に入りそうしたラリーにも一服感が見られており、よりファンダメンタルズに基づいた相場展開へと移行していく可能性があります。今後の市場は、来週に期限が迫る政府機関閉鎖の問題や、金曜日に発表される9月の雇用統計を睨んだ展開となります。特に雇用統計の結果が、市場の利下げ期待をさらに強固なものにするのか、あるいは後退させるのか、今後の方向性を占う上で最大の焦点となるでしょう。以上、昨日、9月26日の米国株式市場の動きと今後の見通しについてお伝えしました。最後までご視聴いただきありがとうございました。気に入っていただけましたら、チャンネル登録といいねボタンのクリックをお願いします。